ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと今事件が起きまして、ムーアのマイクロプリアンプをですね、今ちょっと音出しをしようと思ったら、今リターン端子につないでるんだけど、今オフになってる状態では音が出るんだけど、オンにするとどこ触っても全く音が出ない。でチャンネルを触っても無理、ね、どんなこうキャビネット閉めたオンオフとかそういうことをしても全く無理と。なのでちょっと多分音色を出す回路に関して完全にイカれちゃった可能性があって、はい、ね、前普通に音出てリハも 2,3 回持ってってるから大丈夫かなと思ってたんだけど、まさかのねこういう故障の仕方あるんだっていうね、ちょっとびっくりしちゃって。まあデジタルエフェクターの宿命なのかね。まあちょっとこのプリアンプリターン挿ししたらいい音になるんじゃないか企画、はい、メタルゾーンを主役にして悟空にしてね、はい、やって企画はちょっと続きます。また次回、はい、まだあるもん。そう、3&EQ 今回ね買えなかったね、はい、メタルマフとかね、はいはい、もうちょっとあるんで、もっと特に現行品ね、みんなが手に入るもの、みんなが買ってもいいんじゃないかなって思えるようなものをちょっと探して、はい、またちょっといくつか買って紹介するんで、はい、はい、ちょっとね、それまでにはまあまあっていう感じで、思ってもらえればと思うんですけど、じゃあ、はい、今回はじゃあどうすんのって話だ。はい、はい、エクストラ編第エクストラ編第2弾と第1弾が、ね、企画倒れになってしまったので第2弾、ズームの方でメタルゾーンの音があるのでちょっとそれいじっていきたいな、プラス、うん、ちょっとプリアンプ出してみる。プリアンプっていうかアンプシミュレーター。ああ、なるほどね。そう、アンプシミュレーターも悪くないと思うからちょっと行ってみてもいいと思うんだよね。いや、ムーはあんまり俺使ってきてないから気になるよね。そうだね。いや、俺は結構気になる。結構音良かったよ。全部の種類試してみたいぐらいは、で、エクストラ第2弾で予定しましたメタルゾーン、メタルゾーン、メタルゾーン、こちらに入っておりません。ふざけんなふざけんなよ。あのオープニングでさ、いや、まあ入ってるかもしんないんでみたいな、いや、もう企画倒れ、もうね、企画倒れ次でしょ。ドミノ倒しじゃん。エクストラ編全く役に立ってない。いや、うん、いや、ほんと何のちょっと実はもう土俵にすら立てないっていう。いや、マジか。ちょっと、なんで、はい、今回やるのはズームの、アンプシミュレーター。結局そこに行き着きます。はい、はい、をリターン雑誌にしたら、リターン雑誌にしたらめっちゃいい音鳴るんじゃないか説を検証ということ。いや、割と俺は結構楽しみにしてたんだよ。俺は、はい。いや、ごめんね、本当に。こいつとね、ウージーと俺はムアのマイクロプリアンプ対決気になってたんですよ。いやー、マジやられたわ。いや、俺が悪いよ。いや、じゃあもうあれだよね、これムア全種類全種類は無理だって。リターン雑誌、おい、ふざけんなお前。あ、で、こういうことをするから違う壊れるんですよ。こういうことをするから壊れちゃうんですよ。本当ですね、それ。いやー、あー、もうこれ全種類じゃないっすか。バカタレ、楽しみですね、これ全種類やってくれるかもしれません。じゃあくれよ、みんな。確認、これ本家の音です。はい、ね、じゃあジャズコにつなぎましょう。今から私は
じゃあそこに繋ぐんですけど、それが、まあ、どんだけ本家に近づいてるというか、マーシャルっぽさって何なのか、ね。マーシャルっていいよねって。でも、ね、ズームを通したマーシャル、ジャズコの音ももっといいよねって。なるんじゃない?なってほしいよね?そうだよね?そもそもそういう音。そういう音をみんな聞きたいよね?って言うんで、うん、今から僕はやるんだけど、うん、うん、大丈夫かな、準備はいいかな、行くよ、ね、いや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 、そんなわけないでしょ、そんなわけない、 いくらで、ね、800と2000とはいえ、そんなわけない。トレブルとプレゼンスマックス、でミッド20、うん、100中でベース50、うん、ドンシャリオブドンシャリにしてもこれだもん。はあ、まあただ、まあ、ただ一つ補足するなら、あのパライコとかが別で出せるんで、うん、そういうので調整はできる。だからそのプリ EQ みたいな、はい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 、プリ EQ みたいな感じでちょっとやれるんじゃないですかね。ちょっとね、あの 1.6 キロ、3.2 キロあたりちょっとありますよ。今結構何グライコでギチギチに上げてる、400、800、1.6 キロ、3.2 キロ全部上げてる、うん、グイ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 って上げて結構無理やり、はいはいはい、手術に近い手術に近いことやって、まあこれくらいの音は出るかなっていう感じですね。はあ、そっか、うん、あエクストラ、めっちゃエクストラだな。そっか、いやなんかもうちょっといいイメージだったんだけどな、リターン雑誌で。ちょっとやったことないんだけどね、ただ正直さん今まで、うんうんうん、G14 をリターン雑誌でスタジオで使ったことなかったんだけど、アンプモデリングをね、うん、うん、それか、で、ごめん、今一個思ったの、うん、キャビシメ通してないの。ああ、はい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 、今ね、アンプシミレ、シミだけでやったから、はいはいはい、はい、ちょっと音微妙だったんじゃないの説があって、で、これなんでそう思ってるかっていうとね、このキャビネットシミュレーターのとこに、うん、マイクをオンオフっていう、うん、とこがあるわけよ、うん、で、マイクってのをオフにしてると、うん、結構マイ、何、キャビシミが働いてないの実質、うん、でもキャビシミのとこにわざわざその設定があるわけ、うん、え、なんでみたいな、うん、意味、こう、リターン差しのため、あー、なるほどっていうとこに今、俺は今行き着いた。で、このキャビシミにはポスト EQ、ハイとローってのと、あと、ゼンハイザーのクジラっていうマイクと、うん、57、うん、シュアの57マイクのこうブレンド
ていうこの3つで基本音作りができる。で、その上でライン録音するならマイクってとこでキャビネット閉めるとオンにするの、うん、そう。でもこのマイクをオフにするとこのポスト EQ とかマイクシミュレーターが流れたままこっちに行けるわけだ、うん、そう。っていうことはおそらくそれを前提にしてキャビシミが通ってるから、うん、で今同時にかませばいい音が鳴るんじゃないかっていうのを今検証したい。ほう、ちょっとやっていいですか。っていうか、そういう使い方なんでしょう、うん、きっと多分そうだね、じゃない、うん、なんかそう、今アンシミュだけ通した時全然なんか音の調整聞かないなと思ったけど、うん、キャビシミも通して結構キャビシミの方でももう今とりあえず写真撮っとくけど、もうハイもローもかなりマックスに近くて、うん、で今あの57のマイクだけちょっと強めに出してるっていうか、57のマイクに完全ブレンドを振り切ってて、で今ね途中でこうベースとかミドルも上げたんだけど、基本的には、まあ、トレベルとプレセンスを強めにすることで結構抜けのいいマーシャル感が出る。で結構全体的に上げ目って感じにはなるんだけど、かなりいい音になってるんじゃない？うん、うん、いや俺好きだわ。そういう使い方になるんだろうね。なるんだろうね。だからズームの G1-4 もやっぱフロント差しじゃなくてディア差しにして、でこうアンプシミュレーターで音つ基本は作ってさ、うん、で別にこれさあのクランチの設定とかさ、うん、フェンダーのアンプに切り替えとかできるわけじゃん、うん、そうだね、そうそう、そういうので対応するみたいなんでさ、だからちょっと今逆に次フェンダーのアンプを出してみましょうか。でもなんかせこくね、何する、いやなんか今までの土俵と違うじゃん戦ってきてる土俵が違う気がする。いやいやいや、まあ、その言わんとしてることはわかるけどね。言わんとしてることはわかるけど。なんか、今までさ、うん、あのメタルゾーンは頑張ってさ、うん、あの、いろんな敵と戦ってきて努力して、強くなって、修行して強くなったのに、なんかポットでのさ、なんかチート級やん。これちょっとチートだよね。フェンダーツインリバーブって言われたらどう思う？違う。違うよ。だからちょっとそのエフェクトによって質にばらつきがあるかも。
ズーム G14、 うん、ちょっとそうだね、ツインリバーブ感ないよね、うん、そうだね、俺もそう思うわ。じゃあちょっと次はメサブギーにやってみましょうか。系統の歪みとしてめっちゃいい。レクチっぽさも、うん、あのレベル高くね。これこういう機能も全部ね、うん、アンプシミュレーターも10種類くらい入って、まあ精度の高い低いはね、うん、あるけど、ちょっとねクリーンなのが苦手なのよ。比較的歪みの方が得意、ズームが。これ7000円くらいですよ、うんうん、これかなりなんか、ちゃんとした使い方するとクオリティ高いな。確かに。うん、ズームの G14、俺今まで、レコーディング用としてすごいいいなと思ってたの。うん、あの、さっき言ったキャビネットシミュレーターをオンにして、LINE レコーディングしても、うん、そこそこ使えるぞ。全然、あの、少なくともなんかフリーのアンシミとか、うん、そういうの使うよりは全然いい音するし、うん、全然使えるじゃんっていうのでおすすめしてたけど、普通にスタジオでも、使えるね。使えるね。いや、なんか音抜けいい悪いとかなくない？別に、うん、なんかデジタルだから音が薄いとか別にそこまで言うことじゃないよね、うん、そんな今こういう使い方を元に開発されてるっていうのはあるとは思うけどね。そうだね、可能性が秘められてるね。そうだね、んな、うんうん、だって今アンシミオンにしただけだからね、うん、でG14 だったらあと3つエフェクト選べるから、うん、だからこの3つで何するかですよ。なんていうの、例えば何セット組めるの？G14 はまず5個までエフェクト、うん、でこうアンシムキャビシムも入っちゃうから、だから3つまでってこと。3つ、ね、そう3つまでってことで、それがあとそれが待ってね、50個くらい組めるんじゃない？はあ、はあはあはあ、うんうん、おそらく強いね。え、ていうか別にフロントじゃなくて全部リターンだよね。でしょ、チートじゃん。チートだよね。いや俺まさかここまで音いいと思わなかったからチートだね。チートですよね。いや思いました。意外にちょっとムーアのマイクロプリアンプがさ、うん、全然ダメでどうしようかと思ってたけど、まさかここに来てズーム大活躍ですよ。うんね、TSK で音比べた時はなんだこれってなったけど、うん、いやちょっとね品質のばらつきがまあある、うん、ちょっと全体的にちょっと歪みすぎる傾向があるなっていう、うん、ズームエフェクト、うん、もうちょっとクリーンとかクランチとかに強くしてほしいなっていう気はするね、うん、どうなの、結構やっぱりリターンで指してる人いるの？いや俺あんま見ないね。だってさ、ズーム G14 自体がそもそも初心者向けみたいなさ立ち位置で出てるから、わざわざそういうのを思いつくような人が買うものじゃないっていう。だから俺はその初心者の人とかに向けて発信をしたいとかっていうのがあるからこういうのを買ってさ、やっぱ自分で使い倒してるけど、うん、まあそれで
便利さに気づくから全然 今ね全然使ってもいいじゃんってなるけど、うん、いや所詮ズームっしょみたいなさ、うん、その流れって多分昔と変わってないの。そうだね、あの安いから手に取りやすい、うん、で手に取りやすいからいろんな人が分かる。でもそのな中にはもう全然使い方がようわからん、うん、今俺が使ったみたいなさ、キャビシミオフにしてキャビネットに鳴らすとかさ、うん、っていうかリターン挿してみたいなさ、うん、そういうとこ、まあ、全然美味しい使い方を知らないで、でバーって触ってよくわかんないからやめた、もうズームなんてクソだわってなって、まあコンパクトやる人 ね、コンパクト派になる人もいるだろうし、こうなんかもっと高いマルチエフェクター買ってとかって人もいるだろうし、そういうのやっていくとその人の経験の中ではズームってクソだなみたいなさ、全然使えなかったよみたいなさ、そういうイメージが先行して、でそういう人が後輩とかに、いやズームダメだね、いやズーム全然ダメだみたいなことを言うっていう流れがね、やっぱ手に取りやすい値段のねメーカーの宿命なのかな逆に。今全然ね別にそんな気になんのね、もう俺も歪みすごい好きな人間だしさ、でエフェクターめっちゃ好きな人間じゃん、その二人がそれなりにね聞いても全然なんか悪いなってなんない、うん、所詮アンシミューはまあまあこんなもんしょってなんない、あ頑張ってんな全然、うん、気になんない、そう気になんないんだよね、だから最低ライン超えてきてんだよね自分たちの中の、うん、いやでもなんかせこい、せこい今までのその戦いのさ歴史、あのメタルゾーン、そうね、そうね、今回歴史今回いろいろやったからするとちょっとせこいな、せこい使い方だよねマジで。いやそうだよ、もうだってエフェクトこれ1個に何種類も入ってるから、うん、せこいと。いやじゃあそう、だから俺結構 G14 っていうかこう元ネタっていうか G3N とかさ G5N とかさ、あそこら辺の音色が出てきた時に、あもう変わったな、かなりもう世界変わったな、俺は結構ギターの業界革命起きたなと思ったもん音色的に、で G14 が出たじゃん、さらに安くなって出たじゃん、いやーもうこれやばいよ、俺はもう知ってるからねズームのそういういいところって思ったけど、意外とまあもちろん売れてはいるから、うん、全然ズームは事業としては成功してるんだろうけど、でもそうなんか未だに悪評も同じくらい出てるっていうのはさ、いや俺もっと褒められていいメーカーだと思うけどね、なんか絶対ボス変えようってなるの、ボスの GT1、 うん、そうでさ、ボスの GT1 ってさ2万円なんだよ、あボスの GT1 2万円なので、当時 G3N とかとライバルだった、うん、これのまあ上位機種っていうか、これが G14 の方が後に出てるけど、うん、まあ立ち位置としては上位機種、 G3N とか G5N とかあそこら辺のライバルとして出てきた、うん、でも今その全く当時その競ってた音質なわけよ、うん、それが今全く同じ音質で G14 出ちゃってる、うん、ってことは俺的にはその出た音デジタルってさ、もう時代ね進めば進むほど音良くなるからさ、うん、だから同じ時代の音でさ安い方出されちゃったらさ、うん、まあ G14 の圧勝でしょって俺思つ、うん、みんな G14 以外選ぶ選択肢あんのみたいな、うん、だって GT1 高いぜ、ボス GT1 2万円だぜって思ってたけど、いまだに初めて買うなら GT1 って人が、まあボスの方はその家では試したい、家でね LINE 録音で試したけど、そのこっちでは試してないからまだ何とも言えないけどね、うんうんうん、でも LINE 録音でも俺はこっちの方が音は好きだったけど、うーんこっちの方が太い感じ、太くて生々しい方に近い、ボスとかの方はちょっとデジタル風な感じはあった、うん多少ね、リアルさってよりはボスっぽさで勝負してる感じがあったから、はいはいはい、うん、まあまあそういうもんなのかな、ちょっと待ってボスでしょ、うん、ローランド、ボスローランドでしょ、そうで、さらに言うと GT1 はローランドのリターン雑誌用のアウトプットがある、だよね、そうそういう設定がある、だからそれに最適化されたアウトプットってのが設定できる、GT1 の設定で、うん、ジャズコにあのアウトの出力ってのが設定できて、うん、でスタックアンプに出力しますか、はいはい、ラインで出力しますか、はい、ヘッドホンに出力しますか、それともジャズコに出力しますかってのが、すごいよね、うん、それを俺ちょっと試してみたい、次回俺はやっぱ早い段階でマルチ買って、で、まあ、ボスのマルチだったんだけど、でそれ弾いて好きな音色が見つかったわけよ、ああなるほどなるほど、そうそうそう、アンプシミュレーターでなんかラルドって書いてあるやつだったんだけど、うん、まあちょっと
今、まあ今思えばメサブギー系のディストーションの音で、でその音が唯一好きというか一番自分の中でハマってるなって音で、うんうんうん、で自分の中に合う歪みを探そうってコンパクトを次に探しました。なるほど。それが俺の歪み探しの旅の原点なんだ。だからマルチエフェクターのすごい利点っていうのは、いろんなエフェクトの音色が入ってるから自分が何が好きなのかっていうのを発見できる、こういうエフェクトあるのとか、うん、そういうのを全部発見できるっていうのがすごい魅力だったなと思って。そうそう、勉強になるんだよね。勉強というかカタログというか、うん、コンパクトだけ買ってる時ってそこが分かんないじゃん。まあね、体験な、弾きに行ってとか、そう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 、なんかまあ、エフェクターの中でさ、何々風だよ、もちろん何々風だから 100% その音じゃないけど、ファズってなんだろうとかさ、うんうんうん、チューブスクリーマーってなんだろうとかさ、ディストーションプラスとかなんだろうとか、ブルースドオーバードライブなんだろうとかね、 OD-1 風の音なんだろうとかっていうのはそのボスの中にあるわけ、うん、なんとなく勉強できたりするわけ、うんうん、そういうのがやっぱ勉強になった、初心者のうちは特に。だから俺は初心者の人にマルチをおすすめするね。よく、うん、初めてエフェクター買うのは何がいいですかって、俺は全然もうズームの G14 バリを勧めする。それはもうそういう意味だね、音がいの良し悪し以上に勉強になる、自分で弾いてて楽しいとか、うん、なんか俺はあれだったね、例えばさ、うん、ギターマガジンとか読んでさ、うん、好きなアーティストがさ、このアンプを使ってますとかさ、うん、でエフェクターこんなの組んでますとかさ、うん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 、そういうの見て、あ、こういう感じなんだ、ちょっと弾きに行ってみよう、うん、うん、っていうすげえアナログな買い方をしてたかな、うんうんうん、あ、そういうマルチ、なるほどね。そう、そうそうそう、だからね、あの音が良くないっていうのはね、もう事前情報で知ってるわけ、うん、あのアナログ、あの普通にコンパクトとマルチどっち買えばいいってさ、俺も聞いたの友達に。で、なマルチはいろんな音出せるし、まあ、ただ音は悪いけどね、音はそんな良くないよ、コンパクトほどね、うん、だから最終的にコンパクトだと思うけど、まあ、初めはマルチがいいんじゃない、なるほどなっていうのでやっぱ買ってみて、うん、まあそれで自分は正解だったかなっていう。そう、自分が何が好きなのかすら分からんからね、はい、初心者の時って、そのよっぽど憧れて始めてない限りさ、ギター、まあ、特に俺さ、別にギターをやりたくて始めたわけじゃないから、うん、なんか俺がギターかベースを始めれば、もうドラムがいたからね、ギターかベースを入れればいい、スリーピースでやれるっていうノリだったから、でどうすればいいかなって言った時に、なんとなくこうギター始めたっていう感じだから。そう、カンザスのメタルゾーンに、そのなんかもう叶うというか、完全にこいつの上位互換だわ、こいつの存在価値なくなったわっていうのは今回は見つからなかった。うん、なんかまあ別枠でさ、うん、こいつがいたけどさ、そう、フルボアメタルとかね、うん、いい勝負をしたかなっていう感じで、メタル系ディストーションとしては。まあでもあとウーシーがやっぱ思った以上に音の幅が広くてこれリターン差しじゃねえもんそもそもフロントだから。そうだった、こいつはリターンじゃない。そうだった、そもそもフロントだから。ウージー、そうだ、俺リターン差しとか言っちゃって、なんかそうだよ、全然違うよ、うん、フロントでいい音出すんだよこいつ。だからもうあのバトルになってない、バトルになってないやつ、確かにもう趣旨が違う。でまあベリンガーのジュリアイはちょっともうちょっと早ければな、こう紹介するのが、もうちょっと紹介するの早ければ、うん、もっと頑張れたかなっていうね、惜しかった。ただいい音はある、ハマる音はある、うん、俺もこのままメインで使えるかなって音はある、あのジャズコでメサブギーの音でとかね、うんうん、結構良かったから全然ありだな、使うチャンスはあるだろうけど、まあでもメタルゾーンがいるからもういいかなってなっちゃう、うん、惜しい立ち位置だったね。で、もう序盤で早々に脱落をしてしまったね、ウルトラディス、ウルトラメタル、うん、これはちょっと本当になんか序盤に出てくる雑魚敵みたいな感じに、ね、なっちゃったね、ちょっとかませ、完全かませになっちゃったけど、まあね、いや頑張ったと思うけどね、この値段で、新品でこの値段なら頑張ったと思うんだけど、まあ、ただもうなんだろう、普通のマルチエフェクターと同じかそれ以下の音だからね、うんうん、
まあとりあえず今回第1次メタルゾーン対戦は、メタルゾーン対戦は、まあその優秀なメタルゾーンが優秀な主人公として、そう、やっぱ主人公だったね。主人公ではありました、間違いなく、うん、ちょっと君臨することになったのかな。だからリターン差し対決って意味で言えばウージュには勝ってるからね。あ、そうだね。リターン差し対決って意味だけで言えば。そうだね。でもそもそもフロントにフロントでいい音出ないからリターン差ししてるから、うん、そういう意味でちょっと逆転してるから立場が、うんうん、だから表裏一体のウージュとはこういい関係で入れるんじゃない。ただちょっとムーアのマイクロプリアンプがねぶっ壊れてんのがねちょっと悔しいんで、だからまあまだこの第2次メタルゾーン対戦はムーアの好きなプリ、うん、そう好きなプリを持ってきます。やってみたいプリをやってみたいとか、そうあとはこうまだあるこう3バンド EQ のメタルディストーションいくつか、ね、3バンド、うん、あとはまあなんかメタルマフ、メタルマフと、うん、スケートボードなんとかディストーションメタルディストーションみたいなやつとか、そうだね、そんな多くはないんだけど、うん、ちょっと対決できるものは対決したいなっていう、まあ、まだあるんで、そうまだあるんで、その第2次メタル対戦が勃発するとは思うんだけど、まあ、それプラスこうズームのマルチがどこまで主人公としてやっていけるのか、こう、ね、今のところボス、ボックス、あとヌーア、あと一応買う予定ではナックスっていうメーカーのマルチもちょっと用意しておいて、そいつらとちょっと競ってボスの、まあ、ズームのマルチがね、俺の大好きなズームがちょっとどこまでやってくれるのかっていうのをね、うん、新しい主人公がそう生まれるかもしれないっていうんでね、そうなんか俺バカにされたりとかしてるメーカーはちょっとねっていう機種とかさ、本当はいいのになんかバカにされてるやつとかなんか評価覆したくなっちゃうタイプなので、はい、逆境をね乗り越えていきたいなと思います。はい、メタルゾーン優秀、いやー優秀でしたね。優秀でしたね。はい、はい、じゃあちょっとそんな感じで今回はね終わりたいと思うんだけど、はいはい、いやー長くね一緒になってくれてありがとう。いい、なんだよ、もう買っちゃいましたね。そうね、そうね、今日リハ代払ってもらうの条件に常用のウージ売っちゃいましたね、はい、いやでもいい出会いもねお互いあったってことで良かったかなと思います。ロー、ジャズコは、まあ、良かった。ジャズコにつないで、まあね、ズームのマーシャル良かったね。そう。うん、だちょっとここ研究していきたいわ。うん、じゃあちょっとまたぜひ。次回は。次回はちょっとそこをやっていきたいなと思います。はい。はい、ありがとうございました。はい、どうも。ね、じゃあ、また次回のね、はい、お会いできればと思います。はい。はい。よし。じゃあ、それまで楽しんで動画見てください。はい。はい、別の動画もね、いろいろあるんで、ぜひ見てください。じゃあ、お疲れ様でした。じゃあ、また会いましょう。さよなら。ウジが OK! お疲れ。